マグナの音を一回聞いてみよう。めちゃくちゃ音がバカでかいんで、サイレンサーを新しいのに勝手に買います。加藤拓也チャンネルハウス作業開始。あ、来た。じゃあ不行為ではない。あれこれなんだけど、あ、入っちゃったなさ。すすがすげえ。すすがすげえよ。ほら、真っ黒。この長さに一回変えて音を確かめたいと思います。なんで絶対こっちの方がさいい音すると思う。すごい綺麗じゃん。綺麗。こういう色のバイク乗りたい。マットブラック。完了。音を聞いてみましょうか。ちょっと低くなった。低くなったぐらい。いい音になったじゃん。ちょっとはいい音になったじゃん。なんかペキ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 っていうパラパラした音じゃなくなってね。わかんない。こっちの方がいいよ。うん。この缶のさ、フワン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 って音がしてたけど、今しなくなったもんね。それが。どっちにしてもうるさいことには変わりないな。終わり。はい。もっと静かになんないかな。全然前より静かになったけどね、何をするか言ってない。少し静かにはなったけどまだちょっと激しいからよりほらほらいい感じじゃないこれだったらこれなんて言うんだっけ。文字で出します。これに変えます。そしたらいいんじゃない。職業病かね。音へのこだわりが強すぎて。いやでもさ、こう住宅街だからさ、くんって逆だよ。よいしょ。
くちゃんのこれ映ってる。映ってるよ。3個目。こんなとこ撮ったってしょうがない。中がどんな感じになってるの？これで音変わるのかね。音質が変わるって言ってたよ。音質変わったらだいぶいいよね。さあ、緊張なんです。音量上がった？まあいいか。低音になった感じ。まろやかになった。試してみようこれで。まだあるな。消音されるサイレンサーマニアになっちゃった。最後まで見ていただきありがとうございました。よかったら